ました。両チームの選手がピッチに入ってまいりました。 J2 リーグラスト15試合、ここからはサバイバルということになります。さあ京都が中盤で奪う、岩崎が左に流れながら中央に大黒、そのまま打つ、ゴールポストを叩くが、両チームとも立ち上がり一つずつ大きなチャンスを作りました。岩崎が自身で持ち上がって最後中切れ込んでというシーンでした。あとちょっとここで下原がミス、前田、斉藤、さあ前開けた、自分で行く、シュート打つ、先制、水戸ホーリーホップ、初スタメンの斉藤啓太、西ヶ谷監督の期待に応えました。水戸の狙い通りの形での先制点でした。これ理想的でしょうね、水戸にとっては。京都のディフェンス陣の一瞬の隙を突きました。高い位置で奪ってのカウンターアタックですね。西光のスローインです。先ほどは少しデスクデルがオーバーヘッド、ワンタッチ、最後はトゥーリョですか、うん、ただこれはクロスバーの上でした。そういった時間が増えていますが、さあその水戸のカウンターだ。斉藤が全力疾走、そして中央から前で曲がっていく、篠原対応するがかわしてシュートいく、すげればワンタッチ、いやフィニッシュまで持ってきますか。今のスタジアムを沸かせます、斉藤。いやー、まあ、見てるお客さんにとっても分かりやすいですからね。いやこれはワクワクしますよね。京都は大黒選手を下げます。あ、大黒を下げて、じゃあ小山内選手前で使うのかもしれないですね。あっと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 っ と, っ と, っ と, っと吉野に、あ、吉野にレッドカード、一発レッドになりました。出場停止明けの吉野ですが、ボールの競り合いのところ、あっとキーパーの菅野も出てきて、ちょっと少し形が定まってない状況ですが、さあ前線前田に入る、前田が落としてサイドシュート、決定的なシーンでした。前田の落としから最後は斉藤、シュートまではいきません。岩崎がスーッと行く、一人で行くか、細川が対応、中に切れ込む、かわしてかわして、あ、ただまだチャンス継続、トゥーリを待ってるヘッド、ポストまで行く、もう一回ゴールの左、一人少ない京都、少ない人数の攻撃で怖さ出しましたよね。この特徴を出しながら最後は岩崎が行きましたが、なかなか予想もしてなかったんじゃないですかね。あ、ここでミスになった。さあ斉藤から右へ展開、佐藤和弘、中2枚上がるぞ、中央橋本、前田がフリーでシュート、前田のゴールで次の1点は水戸ホーリーホップ2対0。大きい、自分たちの形を徹底しました、水戸ホーリーホップ。橋本から最後フリー、落ち着いてましたね。誰に合わせるか、土屋がニアに来る、土屋がちょっとボールがこぼれるわ、シュート打つ、ただここは勢いがありません。パソンミンにイエローカードです。ボールのないところでっていうことですかね。カウンターに行こうかという斉藤との接触プレーですね、はい、副審のからの合図だったと、ね、そしてハソンミンにもう1枚イエローカードでレッド。あ、京都はこれで2人が退場。
時間は刻一刻と少なくなっていきます。アディショナルタイム4分経過。先頭シュート、土屋の顔に当たる。ここで試合終了のホイッスル。水戸ホーリーホップ斉藤、そして前田、スピードスターの2ゴールでこのゲームものにしました。